スター性がさ、スター性があるんだよね。トシちゃんだよ、トシちゃん。トシちゃんね。キムタクって言ってすぐ古いよ。トシちゃんだからとか、すごい広いんだよ。古いよ。そのレベルだよ。なんかお父さんが古いよ。それがだんだん分かってきたからほら。ね。そう。生活が。もういいよ、寒なんか行かなくてもっていうことになってきたのよ。そんなイケメンが。イケメンだ。いいね、ゲイはなくてもイケメンだ。気使ってこっち来るでしょ。ちゃんと。本当だ。ね。